こういう空気はいないとか左から始まって苦しくされてきたのに撮り始めました。こういう状態、攻撃とアウト攻撃。猫がいっぱい出てる。ここから後ろからまた攻撃迫ってくる。自分のやったら大きいもんだ。前から来たらいろんなとこにこうやってつけといてな。すごい苦しくさせてる。すごいものすごいボリューム。すごいとこ。Oh, wat mag ik? Wat zo moet je zo terug gaan, dat komt. Ik zou hem trekken. 自然から自転車。後ろ誰もいないよ。どこ行けったすごいわ。非常に激しいことか。こういう攻撃。まだやってる。激しい。二人と犬と。苦しいかっていうのかなと。から出ているのかわかんない。苦しくされてる。ちょっと腕疲れた。すごい苦しいですけど、後ろが来てるのかな。